今日の仮想通貨ニュースすっごいですよ。まず結構ビットコイン関連のニュースが今日メインになりますけど、めっちゃ追い風、めっちゃチャンスなので、皆さんで、ね、ちょっと最後までちゃんと聞いてってくださいね。まず今日の、ちょっとツイッターでねトピックいくつか紹介してますけど、今日喋るのがまずビザの社長がビットコインを世界中の7000万店舗で使えるようにするように今ね努力をしているということ、コメントがあったりとかしているので、これの影響ってどうなんだみたいなところを、深掘っていこうかなと。あとメイツ、中国の、すごい有名な超巨大テックアプリカンパニー、これが、イーサリアムとビットコインを、ついこの間上場企業で初めて買って、でイーサリアムもね、でそれをさらにまた買い足したみたいな話があるので、その影響とか、あとはもう JP モルガンが新しく、ビットコインエクスポージャーバスケットっていう、なんか ETF みたいなやつを出してるんですよ。で、その話とかをちょっとねしていきながら、なんか JP モルガンとか結構アメリカの金融機関がどういうふうにこうなんかなんだろうな、ポジショニングを変えてるかみたいなところを増えていこうかなと。であとフェデラルリザーブ、アメリカのね、あのフェッドが、金利の新しい話をしましたと。でそれによって、今回ちょっと短期的な価格、ビットコインに対する価格の影響があるので、その話をしていきたいなと。結構いいニュースですよ。今日ちょっと触れる時間ないですけど、面白いところがイーサリアム上の100以上の、会社がカルダノに、移行してますよみたいな話があるんですよ。なので今日ちょっと時間ないからあれだけど、気になる人はね、カルダノエーダホルダーは見てってください。ツイッターで。あとモルガン・スタンレーが新しく、アメリカの銀行で初めての金融製品をビットコインファンドをね、出しましたっていうニュースがあるので、もうかなりねすごいニュースがたくさんあるので、今日はこれをねカバーをしていきたいと思います。ということで皆さん、初めての人は初めまして、Welcome to Coin Club ですけど、このチャンネルでは仮想通貨系のニュースを、海外からのホットなニュースをね速報で皆さんにお届けをしているということなので、日本のメディアで言うとどこよりも早くねお伝えをしているかなと思います。なのでぜひ皆さん、こう投資をしている人、投資をこれから始めたい人、業界のことを知りたい人、皆さんねウェルカムなので、ぜひチャンネル登録をしていってください。チャンネル登録をしたら必ずベルで通知を全部通知オンにしておいてくださいね。YouTube は仮想通貨系の動画を積極的にお勧めに出さないので、登録したところで動画が出てこないケースがかなりあるんですよ。なので、通知オンにしてくださいと。でちなみに今言うと、その、ベルノーティフィケーションをオンにしてる人、これが 17% しかいないんですよね。なのでぜひこれをね 100% にして、みんなね最新のニュースをこうね、ゲットしてミスしないようにしてください。であとは、初めて見てくれている人というか登録してない人が63.5% いるんですね。で結構毎回レギュラーで見てるけど登録してなかったわっていう人って結構いるかなと思うので、ぜひ皆さん登録をしてってくれるとすごいね助かります。毎日頑張って時間を作ってやってるので。ということで早速今日は、マーケットキャップの方に行きたい、リキャップの方に行きますけど、ちなみに今日からというか毎回そうですけど、ファイナンシャルアドバイザーではないので、一切僕の言うことはエンターテインメントとしてちゃんと聞いてくださいね。アドバイスではないですからね。あと基本的にコメントとしては、なんかその長期トレードの話を、長期リターンを狙った目線での話をするので、短期トレードをする人はあんまり参考にならないと思うので、他のチャンネル見た方がいいと思いますと。はい、ということで中に行きますか。でまずですけど、コインマーケットキャップ、今日は3月の18日ですね。これを見ていくと、ビットコインが5万8000ドルを来てると。で若干回復してますよね。先週末の、6万2000ドル、そこからちょっと落ちてきてるけど、そこからまたちょっとねコレクションが入って上がってきてるという感じで、あとイーサリアム、これも上がってきてるよねっていうところと、あとは昨日紹介したエイダ、カルダもね、もう上がりきったというか上がってますよね。ちょっと前までだって1ドルだったけど、先週とか1ドルだったんじゃないかな。今 1.4 とかでしょ。相当上がってますよね。これ多分ね予想ですけど、カルダノってね、なんか事前にすっごいたくさんパートナーシップのなんかプロジェクトが進んでるんだけど、なんか事前になんか来週再来週にこのアナウンスしますとか言わないんですよ。で昨日みたいに突然なんかコインベースプロにリスティングしますとか言って突然来るわけ。それによってみんななんかうおーってなって、みんな買うことによって値段が上がるとかいうことになるので、多分ねそういう感じになるんじゃないかなっていう気がする。だから個人的にはかなり長期目線で持ってますけど、多分ねこうなんだろう、突然なんかイベントがあってまたなんかドンドンドーンとこう上がっていくような、そんな感じだと思うので、結構読みづらい感じですかね。はい。でポルカドットとか、この辺はね、ちょっと横ばいかな。でユニスワップ、今日ちょっと後で触れますけど、オルトコインの話も今日しますけどね、ユニスワップのバージョン3がねもうそろそろ来るっていうことを、ファウンダーの人が言っているんですよ。その話をちょっとね紹介したいと思います。だからね、もしかしたらまだ上がるかもしれないですよね。あとライトコイン、
個人的にはまだね、3月はまだまだ来るんじゃないかなと思ってるんですけど、ライトコインは、15日にあのセキュリティのアップデートがメインネット上であって、まあ、あのそのよりなんだろうな、トランザクションが、まあ、安全になりましたよみたいな感じで安心できるし、かつペイパルの、お店2600万店舗で使えるコインの中の一つであるので、まあ、それが3月の末までに来るっていう話があるので、そのアナウンスが来たらもう一気に上がる可能性はあるかなという感じですかね。はい。なので、あとチェーンリンクも結構上がってるんですよね。まあ、なんかこの辺ちょっとね、時間がね見つけられないんですけど、この辺の話も一個一個突っ込んでいきたいなと思っているので、ぜひ皆さんね、チャンネル登録お願いします。ということでいきますか。まず1個目、もうビットコイン関連ちょっとざっといきますけど、モルガン・スタンレーがアメリカで初めての銀行になったと。何かっていうと、まあそのビットコインファンドをそのとんでもない金持ちにね、あの製品としてこう金融製品としてこうオファーすることになった、初めての会社になったということですね。で、どういうことかというと、まず、3つのファンドを通して、あの要はなんだろうな、投資家がビットコインのオーナーになれるよみたいな、そういうやつで見ていくと、2つのファンドが、ギャラクシーデジタルが持っている、まあ、ギャラクシーデジタルの、会社を通してのオファーになると。もう1つが、FS インベストメントと、あとは NYDIG の、この2社の、ジョイントベンチャーかな、ジョイントの会社を通しての、投資になりますよということですね。はい。で、見ていくと、これもまあまあすごいんだけど、あのね、最低でも2億円持っている人じゃないと、まずそれに参加できないよっていう話なので、まあ、かなり本当裕福層に向けてのものですよと。で、コメントとして出てるのが、まあ、基本的にすごいこうなんかこうボラティリティがあるので、波が、あのそういったことでも OK だよっていう、吸収できるよっていう、やっぱ裕福な人で、かつリスク耐性のある人がまずは対象になるってことですね。はい。で、ちなみにもうこのさ、なんつうの、モーガン・スタンレーってあの4兆ドルの、まあ、アセットを持っている、まあ、ウェルスマネジメントらしいんですよね。だからもう相当クライアント数持ってるし、めっちゃ金持ってる人もアカウント持ってるだろうし、だからアクセスが一気に増えるっていう意味では、あのいいよねと。で、なんでこれが起きたかっていうと、なんかね、すっごいリクエストが来たのって、クライアントから。だからもうこれやるしかないよねっていうことで、やることになったということですね。で、こうなるとさ、アメリカで初めてのこういう動きになると、他も絶対追随するんじゃん。だって今1社しか出してないから、他のさ、ゴールドマンのアカウント持ってる人が、だったらゴールドマンなんか一時遅いから、なんかそっちを何、あのモルガンスタンレーとして投資したいよっていうことで、お金がそっちに行くので、あのそんなことさせねえよって言って、他の会社も動いてくるはずなんですよ。だから ゴールドマンとか JP モーガンとかバンクオブアメリカとかね、この辺も、まだオフィシャルには言ってないけど、あの動きはするんじゃないかなっていう気がするよね。で、まあ、JP モーガンに関しては、なんかあのビットコインエクスポージャーなんかバスケットみたいな ETF を出してるんですけど、まあ、それはちょっと後ほど紹介しますけどね。はい。まあ、なんか徐々に動きが出てるよという感じかな。はい。で、まあ、いや、ちょっとそれ先に紹介するとこれなんだけどね。JP モルガンがビットコインエクスポージャーバスケットっていうのを出してますよと。これによって、まあ、なんかより多くのリテールインベスターとかが、あの、よりこうビットコインとかクリプトに関して、なんか、親和性がね、こう高まるよねみたいなことなんだけど、何かっていうと、これ11個のその会社を1個のバスケットに入れて、それに全体に投資をするっていうことなんだけど、この11社ってどういうふうに選ばれたかというと、クリプトとかまあデジタルアセットをたくさんアセットにして持っている会社なんですね。なので、例えばビットコインめっちゃ買ってる会社がビットコインの価格が落ちたらさ、その会社の価格も落ちるわけじゃん、価値もね。なので、まあ、そういう会社をまとめましたよと。だから結構ハイリスクですよみたいなことを言ってるんだけど、じゃあどういう製品かっていうと、それがこれなんだよね。あのこれオフィシャルのね、 SEC の、 あのファイリングの情報ちょっとね掘り出して見てたんですけど、11社っていうのがこれなんだよ。で、例えばあのマイクロストラテジーが 20% ですよと。マイクロストラテジーってだって1000億円以上持ってるからね、あの会社としてビットコインを。とか、あとスクエア、あのジャック・ドーシーが、ね、あの率いてるところですけど、ジャック・ドーシー、ツイッターの社長ね、ここもね、まあ、ジャック・ドーシーがあのビットコイン好きだから、まあ、ここの会社もめっちゃ持ってたりとか、あとライオット、NVIDIA、PayPal もね、そうだし、AMD とか、まあ、なんかこういう会社がこういう割合で、まあ、そのバスケットに入ってますよということなので、あの、ね、こういう製品を通して間接的に、あの、なんだろうな、間接的にビットコインに触れられるような製品を作っているみたいな感じ
だからなんかすっごいなんかもうちょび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 片足プールに突っ込んでまだ全身はジャンプしてないみたいな、そんな感じだけどね。まあなんかそんな感じですわ。でこれ面白いのがなんかそのなんつうのかな、あのこの JP モルガンって社長ってあのこの人なんですよね、あのジェイミー・ダイモンなんだけど、ジェイミー・ダイモンってもともとめっちゃクリプト嫌いなんですよ。で昔2017年ぐらいかな、なんかもうなんかビットコインとかそもそもトレードしてるやつなんか考えらんないと、うちの会社にそんなやついたらもうクビにするみたいなことを言ってるぐらいで、でそっから声明も変えてないわけよ。なんだけどついこの間数ヶ月前に2020年の11月になんかねインタビューされてるのが、いやだからね、ブロックチェーンは確かにね世の中を変えるかもしれないと、だけど別にそれは俺のねカップオブティーではない、つまり自分の好みではないみたいなことを未だに言ってるんだよね。だからもともと超大嫌いだったそういう人がさ社長なわけよ。なんだけどその会社がさこういう製品を出し始めてるわけよ。だから超反対側にいた人がさもうなんか徐々に徐々にこう歩み寄ってこっち側に来てる、要はビットコイン側に来てるっていうのが、まあ、なんかこういうストーリーを見てると分かるよねっていうところではちょっと思ったかなっていう感じですかね。はい。でじゃあこのビットコイン、あのもっともっとでかい話で言うと外的環境とかどうなのかっていうところだけど、まあ、あの若干こうさっき見たけどさ値段上がってるんですよ。でなんでなんだろうっていうところが、まあ、いろんな状況理由はあるんですよ。一個には絞れないんだけど、一つの理由としてはあのフェデラルリザーブがあの、ね、金融をねめっちゃ、まあ、金利を下げるよ、下げたままにするよってことを言っていて、で見ていくと、ね、フェデラルリザーブが昨日ですね、金利を2023年まで、まあ、基本ゼロに近い状態にするよみたいな、そんな話をしてると。で、まあ、それによって、まあ、インフレが起きるので、まあ、ヘッジの作戦として、まあ、クリプトに、ね、金突っ込もうぜみたいなことを言ってると。何これどういうことって思うかもしれないけど、そのアメリカの金利、まあ、フェデラルリザーブっていうところが金利を決めますと。でそれが低くなるとさどうなるかっていうと金借りやすいじゃん、だってお金かかんないんだもん。なのでじゃあ金借りようぜって言って金借りまくるとさ、あのお金が増えるじゃん世の中にあるってなると、あの1ドルあたりの価値が下がるのでインフレ起きるよねと。で普通のさ銀行に何百万とか何千万とかしかない人とかは別に、まあ別にどうでもいいよと思うかもしれないけど、銀行にさ50億円なんか寝てますみたいな人とかもうじゃうじゃいるわけじゃん。そういう人がさ来たらさ、なんかえ待って待って待って、すげえ頑張って50億円貯めたのになんか毎年何パーとか下がっていくわけみたいな、頼むよそんなの嫌だよってことで、じゃあ下がるぐらいだったらもっとなんか上がる可能性のあるロマンのあるビットコインとか買っちゃおうぜみたいな動きがどうやらあったみたいなところもあるみたいですね。まあ出来高も見ても結構ねあの増えてるのでボリュームが、まあ、なんかそんなところもあるんじゃないかなみたいなコメントがありますね。でも23年までこれが続くっていうことなので長いよね足はね。だから結構追い風としては環境は整ってるんじゃないかなっていう気はするかな。はい、っていう感じでね。でもう一個、メイツ、これちょっとこの間紹介しましたけど、中国の、まあ、今日でかいアプリの会社がさらにビットコインとイーサーを買いましたよということですね。で今トータルで言うとあのイーサリアムが50億円でビットコインが40億円ぐらいありますよということなんだけど、これ面白いのがあのなんつうのかな、あごめん、これ香港ベースなんだ、香港ベースのリステッド上場企業ってことね。であのイーサリアムの方が保有率高いんだよね。だから結構最近ってやっとビットコインを持つような会社が出てきたところなんだけど、イーサリアム買うっていう会社なかったわけよ。なんだけどこの会社はイーサリアムを買ってるんだよね。っていうことはこのイーサリアムに可能性を感じてるっていうことでもあると思うんだけど、イーサリアムってまあいろんな問題があるんだけど、ガス代が高いとか、まあ、それをまあ今後直すとかっていう問題もあるので、そういった意味でそれがなんだろうな、トランザクションフィーが低くなればよりたくさんの人がプラットフォームを使うようになるし、スケールもできるのでユーザーベース増えるしポテンシャル高いんじゃないっていうことだよね。まあ今で言ってもそのマーケットキャップ見ても今ビットコインが 1.1 トリリオンにあとちょっとでいくぐらいだけど、イーサリアムがまだ200ビリオンじゃん、もう全然じゃん。だからまだまだ可能性あるでしょ、5分の1とかしかないわけだからさ。
なので、あのね、プラットフォームとして全然まだ伸びる可能性あるよねということで、多分見てるんじゃないかなっていう感じかな。なので、ね、こういう動きはどんどんね、増えると思いますね。パブリックカンパニーでもそうだし、あとプライベートカンパニーだと、もっともっとね、あの、公表されてないけど、密かに買ってるみたいな、イーサーを買ってね、資産として持ってるみたいな会社は増えてるのかなっていう気がするよね。最後、ちょっとね、やばい追い風ニュース。これ、ビザの社長が、ビットコインをね、世界中で使えるようにしますよと。つまり、これ、もう、実際のね、言葉を借りると、そのアール・ケリーっていう人がインタビューで今後クリプトどうするんですかって聞かれたの。それに関してまず2つやりたいことがあるんだよねと。1つはビットコインをね、そのビザを通して買えるようにするってことっていうのと、あと2つは今ビットコインのウォレットと一緒に仕事してて、それをねうまいこと使って、あの、世界中の7000万店舗で使えるようにしたいんだよねっていうことを言ってるんですよ。すごくない？だってビザで使えるとこってめっちゃ多いじゃん。なんか旅行行ってもビザ使えないとことかほぼないじゃん。だからこれが起きたら世界中で使えるようになるわけですよ。ってことはよ、なんかじゃあどうなるかっていうと、勝手な予想ね、マスターカードはどうなんだと。こんなの座ってるわけないじゃん横で。いや俺らもやんなきゃまずいじゃんみたいなことになって、マスターカードも絶対動くじゃん。で今ペイパルも動いてるわけよ。で今年の今月の末ぐらいには来るかもしれないわけよ、そのサポートが。ってなるとこの7000万プラスペイパルの2600万、もうこれだけで1000万近くいくわけよね。あ、1000万じゃない、1億店舗ぐらいいくわけじゃん。でプラスそこにマスターカード乗っかったらさ、やばいことになるよね。今例えば見ると2019年のレベルで言うと、まあこれちょっと古い情報だけど、マスターカードが55、これ70ミリオンって、あ、じゃあビザが70って言ってるけど55になってるんだけど、大体同じぐらいあるんだって、マスターカードと。っていうことはよ、なんか多分マスターカードも同じぐらいの顧客、まあ使えるお店があるとすると、なんつうの、それこそまあ被ってるところもあるからね、あれだけど、まあ1億店舗以上では使えるんじゃないかなって感じがするよね。ということはよ、ちょっとイメージしてみるとなんか面白いかもしれないですけど、旅行行くじゃん、レストラン行くじゃん、会計するじゃん。でなんかクレジットカードのなんかさ請求書見るとさ、ビザ、マスターカード、ビットコインみたいな、なんかクリプトカレンシー使いますみたいな感じで書いてるわけよ。ってなるとさ、持ってない人も、え、何これ何これってなるじゃん。え、ビットコインとかで払えんのこれってなると、全く興味なかった一般市民たちが興味持つわけよ。だって使いやすいからさ。え、だったらこれちょっと欲しいんだけど、どうやったら買えんのかなって思うじゃん。と思っていろいろ見たら、え、ペイパルで買えんのって、ペイパルで使えるんだってなるし、そしたらペイパルずっと今まで使ってるし、別にハックされてることないし安全だろうから、じゃあペイパル使ってちょっと買ってみようかなとかってなったりするし、まあ、 自分でウォレット持つ人もいるだろうし、ってなると一気にアドプションがこう増えるみたいな感じになるんじゃないかなって、なんとなく希望をね持ってますということですね。ということを考えると、さっき今この全部のニュースをまとめると、追い風じゃねっていう、なんかそんなことをね考えました、ちょっと思ったところですかね。どう思いますかね皆さん。まあそれ人それぞれね、あの意見はあると思うので、コメント下に待ってます。こっからオルトコインの話をしていきます。まず1個目、ユニスワップで、さっき言いましたけどバージョン3ってやつがこれ出るんですよね。でバージョン3が出ると、そのガス代が安くなって、より多くのリテールインベスターが入りやすいよねみたいなことで期待されてるんだけど、いやいつみたいな、なんかねクリアに出てこないわけですよ日程が。で、それを見ていくと、まずこのね、あのヘイデンさん、ヘイデン・アダムスっていうのが、あの、で、なんつう、インベンター・オブ・ユニスワップなので、もうなんか CEO みたいな、もうクリエイターなわけですよね。で、この人が言ってるのが、I've heard、あの、なんつうの、あの、新しいバージョンのユニスワップが、もうそろそろアナウンスされるみたいっていう噂を聞いたとか言ってるんだけど、いや、まあ、そんな知ってに決まってんじゃん、自分社長なんだからみたいな感じするけど、社長がそういうこと言ってるから来るんですよ。だからちょっと期待が高まってるよねと。でもっと言っていくとさ、見てみるとユニスワップが、あのね、 60% 以上の DEX トレーディングを占めてると。 DEX っていうのはディーセントラライズドエクスチェンジっていう意味で、分散型のトレーディング取引所ですね、ブロックチェーン上のね。見ていくとユニスワップがこんだけ持ってるんだよね。で、まあ、あとはなんだ、まあ、なんかそう、スワップ、カーブとかいろいろあるんだけども、まあ、大部分を占めてると。これはすごいよね。だからまあ、このね、あのパワーもあるし、ボリュームのね。あとは、これでどんどんガス代が高く
まあ、安くなるので、ここで取引ができるオルトコインもあの爆上げする可能性があるんじゃないかなっていうことはちょっと個人的には思った感じですかね。で最後ちょっとね、オルトコインのかなりいいニュースですけど、グレースケールですね、あのクリプトの、まあ、なんかファンドが今回チェーンリンク、ファイルコイン、BAT トラスト、あのバットね、この間紹介したこのブレイブというブラウザで稼げるベーシックアテンショントークンというのとか、その他いくつかの、ファンドを、ね、立ち上げましたと。で細かく見ていくと、グレースケールが、チェーンリンク、BAT、あとはディセントラランド、あとファイルコインと、あとライブピア、このコインを対応しましたよということですね。これによって、まあ、リンクが 8% 上がって、BAT が 12% 上がって、マナとか、まあ、フィルとかは落ちてるけど、まあ LPT、ライブピアは、106% 上がったということですね。で、まあ、それぞれ、まあ、ミニマムインベストメントが最低の投資額が250万円以上で、まあ、フィーが 2.5% かかるので、まあまあ高いけどね。まあ、あのこれを通して、そのあんまり直接取引したくないよみたいな人が、まあ、このグレースケールとかを通して、投資家がね入ってくるゲートウェイになるので、これもねいいニュースかなという気がするね。まあ、見ていくとゲートウェイ、あのグレースケールの例えば BAT トークントラスト見ていくと、これだね。まあなんか細かくねいろいろ書いてるんですよね。そのシェア、あの BAT マーケットプライスをトラックしますよみたいな、あとはなんかマーケットパフォーマンスとかも、まあ、書いてるんだけど、まあまあまだ1日だからこれしか変わってないけどね。まあパフォーマンス見たいよみたいな人はここを見るのもいいかなと思いますと。まあ1日だけ言っても 30% のリターンってあるから、まあそれはすごいよね、とかとか、まあそんな感じですかね。なのでまあこういうところも狙いかもしれないね。ちなみになんかこの間紹介したブレイブ、日本だとなんかねもらえないみたいなんですよね。なんか BAT ポイントっていうのかな、しかもらえないみたいなので、まあなんかその住んでる国によってなんか法律によってなんかねこの形が変わるみたいなので、そこはちょっとねあの気をつけた方がいいかもしれないですね。はい。でまあその動画見てほしいんですけど、でもこのちょっといいのがさ、誰でもさ小学生とかでもお金稼げるじゃん。だけど例えばね BAT って今すげえ上がってんの。なんか例えばさ価格を見ていくとね、見てこれ、もうボーン上がってるでしょ、もう壁だよねこれ。例えばそう 0.5 とかだったんだよね、2月1ヶ月前とかは 0.5 が今さもう2倍以上になってんじゃん。でこういうことって起きるわけですよ。だから例えばね今俺 2ドル稼いでるんだけど、この広告を見て、だけどこの 2ドルがさ4ドルになったりとか10ドルになったりとかっていう可能性があるわけじゃん。だからなんかちょっとそれはさ嬉しいよねっていう感じがする。なのでまあまあなんかちょっと日本では使いづらいかもしれないけどね、日本以外に住んでる人も結構見てくれてるので、ぜひ皆さんあの自分のねあの環境で使えるかどうかっていうのを確認して、まあ、BAT っていうのも見ていくのもいいかなと思いますね。特にグレースケールが注目してるっていうのも一つのいいインディケーターかなと思います。ということで今日はねこの辺で終わりますけど、まず皆さん最後まで見てくれてありがとうございます。このツイッターの方のフォローもお願いします。あとは忘れずにね、このチャンネル登録と、あとベル押して、チャンネル登録もして、サポートしてくれると嬉しいです。ということでまた明日動画作りますけど、またコメントもお願いします。それでは明日お会いしましょう。